今度は手と指の運動をしてみましょう。両手を合わせてこすってみましょう。暖かくなりましたか？次は両手を合わせて力いっぱい押してみましょう。今度は一本ずつ両手の指をトントントンと叩いてみましょう。親指から順番にトントントン。人差し指です。トントントン。次は中指。トントントン。薬指です。トントントン。最後に小指をトントントン。両手を前に出してグー、チョキ、パー。もう一度しっかり力を入れてグー、チョキ、パー。今度は右をパーで前に出して左をグーで胸に寄せます。次は反対に左をパーで前に出して右をグーで胸に寄せてください。もう一度右をパーで前に出して左をグーで胸に寄せます。次は反対に左をパーで前に出して右をグーで胸に寄せてください。